どうも、ゆっくり霊夢です。同じくマリサだぜ。ねえねえマリサ。なんだ、年末赤まんじゅうよ。あら、今日は変な悪口言ってこないのね。ああ、実は12月の半ばに、2022年に突然他界してしまった芸能人、有名人15選、という動画をアップしたんだが、時間の尺上そこで紹介できなかった方も触れてほしいという声が多く寄せられたり、あの動画アップ以降も著名な方の訃報がいくつかあったんだ。今回も、そういった方々への追悼の意図振り返りも含めて、2022年に突然他界してしまった芸能人、有名人14選パート2、お送りしたいと思ったんだ。ほんと、この短期間の間に何人もの方が、残念で仕方ないわよね。悲しいけれど、解説お願いするの。OK、了解だぜ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まず一人目に紹介するのは、水木一郎さんだぜ。みんなご存知、アニソン界の帝王、兄貴ね。ああ、水木さんは1948年1月7日生まれで、1968年に歌謡曲の歌手としてデビューしたぜ。その3年後に、原始少年 U で初めてアニメの主題歌を担当したんだ。その後は、マジンガー Z やバビル2世、宇宙海賊キャプテンハーロックとか、主題歌を担当されたアニメや特撮ソングは数えきれないほどよね。本当に兄貴と呼ぶにふさわしい存在感だったよな。そんな水木一郎さんだが、2021年4月以降は肺がんの治療とリハビリを続けながらも音楽活動を継続していたんだ。2022年11月26日にもライブを行っていたが、12月6日に体調を崩されてしまったそうだ。すぐに病院に搬送されたが、旅立たれてしまったぜ。去年74歳だった。病と向き合いながら、直前まで歌のお仕事を続けられていたなんてすごいわね。そうだな。急な知らせだったこともあり、多くのファンが悲しんでいたな。まだまだ水木一郎さんの歌声を聞きたかったし、残念でならないわ。二人目は秋竹城さんだ。山形弁で明るいキャラクターが特徴の名女優さんね。とても存在感のある女優さんだったよな。秋竹城さんは1947年4月4日生まれで、最初はフロアダンサーから下積みを始めて、そこでコントも披露していたりしたんだ。コントで山形弁を披露したところ注目を集め、次第にテレビ出演が増えるようになっていったという。1976年からは映画への出演も果たし、以降は男は辛いよをはじめ、数多くの映像作品で女優として活躍していたぜ。女優さんとしても存在感抜群だし、バラエティ番組に出演されている時も可愛くて、愛されキャラだったわよね。多くの人に愛されていた彼女だが、12月15日にこの世を去ってしまわれた。去年75歳だった。秋竹城さんは2年前から大腸がんを患い闘病していて、実は全てのレギュラー番組を降板していたんだが、元気な秋竹城でと、病気を公表していなかったんだ。本当に意外すぎて、秋さんの訃報が流れた時は声を出して驚いてしまったわよ。そういう方が多かったと思うぜ。芸能界からも多くの追悼の声が上がっていたな。唯一無二のキャラクターで本当に素敵な方だったから、喪失感が大きいわね。3人目は上島竜兵さんだ。人気お笑いトリオ、ダチョウクラブのメンバーよね。ああ、上島さんは1961年1月20日生まれで、1985年に肥後克広さん、寺門ジモンさんと共にダチョウクラブを結成したんだ。定番でお約束となった数々のギャグ、3人の絶妙な掛け合いがたまらなく面白かったわよね。唯一無二だったよな。そして近年の上島さんはお笑いのみならず、俳優としても存在感を増していたぜ。マルチに活躍されていたのね。しかし、これからの活躍も期待される中、2022年5月11日未明に自宅で倒れていたそうだ。ご家族が発見し病院に搬送されたが、残念な結果となってしまった。去年61歳だった。悲しすぎる。上島さんはなんで倒れてしまっていたの？どうやら、自らの手で、ということだったようだぜ。すごく活躍していて心配事なんかなさそうに思えたのに、精神的に追い詰められることがあったのかしら？あくまで周囲の声などからの憶測ではあるが、シンコロの影響で思ったようなお笑いができないこと、仕事が減ってしまっていることで気を病んでいたのかもしれないな。もともとすごく優しくて繊細な人だったそうだしね。そうだな。悲しい最後だったが、きっと今はお空の上で師匠の志村健さんといっぱい飲んでるはずだぜ。4人目はタレントの高見千佳さんだ。高見千佳さんは1962年7月9日生まれで、中学卒業後の1978年にアイドル歌手としてデビューしたぜ。以降は女優、タレント、歌手として、晩年は政治活動家として精力的に活躍していた方よね。
ああ、だが12月21日に癌のため愛媛県新居浜市内の病院で亡くなられたぜ。享年60歳だった。今年の夏の参院選で愛媛選挙区から出馬していた中での訃報で、多くの方が驚かれただろうな。本当よ、あまりにも突然すぎたわ。ネット上でも、NHK のスタジオパーク毎日見てたわ、まだ早すぎる、などのツイートが多く上がっていたな。高見さん、いくつになってもお綺麗だったわ。活躍する姿がもう見れないって考えると、本当に悲しいわね。5人目は有効寺さんだぜ。1980年代に大活躍したバンドのメンバーさんね。ああ、有効寺さんは1962年11月8日生まれで、1982年にバンド、CCB を結成したぜ。1985年にリリースした、ロマンティックが止まらない、が超大ヒットとなったんだ。ドラマーなのにリードボーカル、特徴のある歌声とメガネ姿はかなりインパクトがあったわよね。そうだな、そんな有さんだが、12月14日に脳梗塞のためこの世を旅立たれたぜ。今年7月から糖尿病の療養のために入院していた中での不幸だったという。享年60歳だった。長い間入院されていた中、それは切ないわね。CCB が1989年に解散した後の有さんはソロアーティストとして活動し、1999年にはゆかりのある熊本県南阿蘇村に移住。現地の情報番組、熊パワーではコメンテーターを務め、明るく優しい人柄で人気を博していたんだ。2016年の熊本地震の時には復興支援プロジェクトを立ち上げたりと、地元に寄り添う姿が印象的だったみたいだな。歌手活動以外にもこんな素敵な活動をされていたなんて、今はただ、ゆっくりとお休みしてほしいわね。6人目は安倍晋三元総理だぜ。説明がいらないくらい、長く日本のために活躍してくださった方よね。ああ、安倍晋三さんは1954年9月21日生まれで、日本を代表する政治家だ。本当に長い間、内閣総理大臣として日本のために尽力してくれたわ。7月8日、奈良県奈良市の近鉄大和西大寺駅前で選挙の応援演説を行っていたんだが、突然起きてしまった痛ましい事件によりこの世を去ってしまったぜ。享年67歳だった。いきなりの出来事すぎて、日本中が驚き悲しんだわよね。総理大臣の職を辞された後も日本のために活動されていたし、あの出来事が悔やまれるな。本当よ。天国でゆっくりとお休みになられてほしいわ。7人目は女優の松原千明さんだ。1980年代に大活躍した女優さんよね。ああ、松原千明さんは1958年5月18日生まれで、1980年に芸能界デビューしたぜ。2万5000人の中からカネボーレディエイティーズに選ばれブレイクしたんだ。松原さんといえば女優業はもちろんだけど、1988年に勤めていた、探偵ナイトスクープの秘書役も印象的だったわ。そうだな、その後松原さんは1988年に俳優の石田純一さんと結婚し、長女のすみれさんを出産した後、ハワイに移住していたぜ。そして2022年10月8日、ハワイの自宅で亡くなられたことが発表されたんだ。享年64歳だった。そんな、原因はわかっているの？原因は不明とのことだ。ただ、ハワイで再婚された男性とも2009年には離婚し最近は一人暮らしだったこと、精神的にも不安定で安定剤の過使用があったのではないか、という報道もされていたな。そうだったのね。会見で思いを語る石田純一さんの姿が本当に悲しそうで、胸に来るものがあったわね。ああ、それに長女でモデルのすみれさんもかなり憔悴されているようで、こちらも心配だな。離婚されてからも仲良し家族という印象が強かっただけに、悲しみが伝わってくるわね。これから先も仲睦まじいエピソードを聞きたかったし、残念でならないわ。8人目は女優の島田陽子さんだ。国際女優として名を馳せたお方よね。その通りだ。島田さんは1953年5月17日生まれで、3歳からバレエを習い中学1年生の時に劇団若草に入団した。小さな頃からずっと舞台に立たれていたのね。1970年にテレビドラマ、幼妻に出演し、翌年に出演した、続、氷点は最高視聴率 42.7% を記録するんだ。1980年にはアメリカのテレビドラマ、将軍に出演し主演女優賞を獲得し、国際女優と評されるに至ったぜ。ものすごい活躍ね、まさに時代を代表する名女優さんね。ああ、そんな島田陽子さんだが、7月25日に大腸癌による多臓器不全が原因で息を引き取ったぜ。享年69歳だった。どうやら、3年ほど前から闘病生活を送っていたそうだ。それは、さぞ大変な生活だったでしょうね。しばらくは入退院を繰り返していたそうで、6月下旬に検査入院していたみたいだ。
亡くなる日の4日前には関係者に、大好きなハンバーグと黒ビールを食べたい、とメールを送り、元気そうな様子を見せていただけに、周囲のショックも大きかったようだ。そうだったのね。アメリカのドラマに出演し賞を取る女優さんなんて今後もなかなか現れないだろうし、まさに大女優だったわ。9人目は村田兆治さんだ。日本球界を代表する、伝説の投手だった方ね。ああ、村田兆治さんは1949年11月27日生まれで、日本屈指のプロ野球選手だった方だ。現役時代は東京オリオンズ、ロッテオリオンズで活躍し、独特かつダイナミックな投球フォームはまさかり投法と呼ばれ、ファンに愛されていた。お年を召されてからも記念試合などで投球を披露していて、その姿が印象的だったわ。そうだな。そんな村田兆治さんだが、11月11日に亡くなられてしまったぜ。この日の3時15分頃、東京都世田谷区成城の自宅で出火があり、木造2階建ての2階部分が焼失。それが原因となり、命を落とされてしまった。享年72歳だった。突然の事故だったのね。ああ、プロ野球で通算215勝を挙げ、40歳まで現役を続けたレジェンドの、あまりにも悲しい最後だったぜ。10人目は佐藤蛾次郎さんだ。独特の存在感をお持ちの名俳優さんね。佐藤蛾次郎さんは1944年8月9日生まれで、1953年に劇団に入団し俳優生活をスタートさせたぜ。1961年に新宗天魔教の泣き虫蛾次郎を演じ、そこから芸名を佐藤蛾次郎と改名したんだ。そんな経歴があったのね。1968年、テレビドラマ版の男は辛いよに出演し、1969年の映画版から2019年の最新作に出演し続け、シリーズに欠かせない顔となっていたんだ。長年出演され続けていたのね、すごいわ。そんな佐藤蛾次郎さんだが、12月10日に世田谷区の自宅で亡くなられていたそうだ。享年78歳だった。悲しいわ、一体何があったの？お風呂に浸かったまま動かなくなっていたそうで、原因は虚血性心不全と見られている。様子を見に行った親族が発見したようで、本当に突然のお別れとなってしまったようだな。そうだったのね。まだまだ俳優として活躍する姿を見たかったのに。最近の佐藤さんは、6年前に奥さんを亡くされてからは一人暮らしで、腰を痛めたことで仕事量もかなりセーブしていたそうだよ。そうだったのね。昭和を生き抜いた名俳優さんたちが去られていくのは、やっぱり悲しいものがあるわね。11人目は前田忠明さんだ。前中の愛称で親しまれた芸能リポーターさんね。前田さんは1941年5月15日生まれで、1970年に雑誌、女性自身の記者としてキャリアをスタートさせたぜ。1980年から芸能リポーターに転身し、フジテレビと専属契約を結ぶんだ。その後は2020年3月まで、フジテレビ芸能デスクの肩書きで活動していたぜ。意外な経歴を持っていたのね、知らなかったわ。ああ、そんな前田さんだが、9月28日に東京都新宿区の自宅マンションで転倒してしまい、蜘蛛膜下出血によりこの世を去ってしまった。享年81歳だった。悲しいアクシデントによって旅立たれてしまったのね。そのようだな。芸能リポーターの草分け的存在だった彼が行ってしまわれたのは悲しいな。12人目はイビチャ・オシムさんだ。サッカーの監督として日本代表を率いてくれた方よね。日本のサッカーファンにとっては、ある意味で神格化された存在だよな。オシムさんは1941年5月6日生まれで、ボスニア・ヘルツェゴビナ出身だ。1959年にサラエボのチームでフォワードとしてデビューし、プロキャリアをスタートさせるぜ。1978年に引退後は監督の道を進み、2003年にジェフユナイテッド市原、2006年に日本代表の監督に就任したぜ。オシムさんの監督としての手腕は、かなり高く評価されて絶賛されていた印象があるわ。そうだな。考えて走るという理念のもと、選手たちも驚くような高い論理性と戦術を落とし込むような監督だった。オシム監督による日本代表のさらなる進化が期待される中、2007年11月に千葉県内の自宅で脳梗塞により倒れてしまったんだ。それにより監督の座を退任したが、以降も日本サッカー界へのアドバイスなどをくれていたぜ。もしもあのまま監督を続けていれたら、と思ってしまうわよね。2009年にはオーストリアへ帰国していたオシムさんは、2022年5月1日に滞在先のグラーツで亡くなってしまった。関係者によると突然死だったとのことで、享年80歳だった。悲しい最後だったのね。オシムさんのかつての教え子さんたちが、悲しみのコメントを寄せていたわね。本当に多くのサッカー関係者が悲しみに暮れていたな。オシムさんがいかに日本サッカーの発展に尽力してくれていたかがわかるよな。
願わくば、カタールワールドカップの日本の躍進を見てほしかったわね。13人目は、ペレさんだ。サッカーの王様として有名な、あのペレさんね。サッカー界の生ける伝説だったな。ペレさんは1940年10月23日生まれで、ブラジル出身だ。15歳でプロデビューしてから1977年に引退したが、22年間で通算1363試合に出場し、総得点数はなんと、1281得点だ。そしてブラジル代表として、3度のワールドカップ優勝を成し遂げているぜ。改めて見るとすごいキャリアね。20世紀最高の選手、サッカー史上最高の選手、などと評されている。彼のプレイ映像を見ると、一人だけレベチなのがわかるわよね。そんなペレさんだが、2022年12月29日に82歳で亡くなってしまった。2021年9月に腸の腫瘍を摘出する手術を受けたようで、その後は体調が安定せず入退院を繰り返していたんだ。そうだったのね。ペレさんの訃報にも、世界中からメッセージが寄せられていたわよね。ああ、年末最後にサッカー界の王様がこの世を去ってしまった事実がとても悲しいぜ。14人目は、鈴木ひとみさんだ。声優さんとして活躍されていた方ね。そうだぜ。鈴木ひとみさんは1996年6月21日生まれで、千葉県出身だ。鈴木さんは2016年の君声オーディションにて応募者3000人が集まる中、合格者6人のうちの1人に選ばれ声優キャリアをスタートさせたぜ。声優ユニット、ナウオンエアのメンバーとしての活動や、劇場アニメ、君の声を届けたい、琵琶工事音早くなどが有名だな。声も容姿も、とっても可愛らしいお方よね。そんな鈴木さんだが、2022年12月18日に癌によりこの世を去ってしまわれたぜ。去年26歳だったぜ。そんな、まだまだ若くて、声優としてのキャリアもこれからだったでしょうに。もともと2021年1月に病気療養のために活動休止を発表していたんだが、21年7月2日に前述した声優ユニットの活動休止が発表されたタイミングで、悪性腫瘍が見つかったため治療に専念するとツイッターで発表していたんだ。もともと体調が優れない期間が長く続いていたのね。2021年12月9日には療養を終え、復帰に向け調整していく方針ということを発表していたんだが、その後に癌が再発し、2022年12月18日に、ということだった。本人もファンも声優としての再活動を期待していたでしょうに、残念だわ。まだまだ若い方の訃報というのは、特に胸にくるものがあるわね。ああ、本当に残念でならないぜ。ということで以上が、2022年に突然他界してしまった芸能人、有名人14選パート2、だったぜ。今年は特に、11月以降に有名な方の訃報が相次いだというイメージがあるわね。そうだな。各分野で活躍されてきた方ばかりで、その悲しみも大きかったぜ。最後にはなりますが、今回紹介させていただいた方々がゆったりとお休みできるよう、ご冥福をお祈りさせていただきます。ということで、今日の動画はここまでだぜ。動画へのコメントや感想などお待ちしています。最後までご視聴ありがとうございました。ゆっくりダークフォックスをご覧いただき、ありがとうございました。この他にもおすすめの動画がたくさんあるので、ぜひご覧ください。それではまたね。